簡単ヘルシーおつまみ、切り昆布と塩辛の炒め物。私はマイナス50キロ落とした管理栄養士。以下の塩辛も切り昆布もそのまま使えるので洗い物はなし。昆布は食物繊維が豊富で腸内環境を整え、以下の塩辛はタンパク質源。1人分で約130から180キロカロリー、タンパク質 8g、脂質 6g、炭水化物 8g、食物繊維 3g です。塩辛の塩分が強いので調味料は控えめにするのがポイント。昆布と以下の塩辛から旨味が出てヘルシーなおつまみとして楽しめます。